これが週に2度あると言われている柴犬小麦の甘えである。オスのくせに情けないやつだと思いながらも、主猛烈キュンキュンである。この場所でずっと寝ていてほしいと思いながらも、好きな子にはどうしても意地悪をしたくなる。こんな風にマッサージと称して眉間にシワを寄せてみたりする。気持ちよく寝ているのはわかるのだが、上目遣いでこっちを見てほしいなんていう願望に襲われるのだ。そして当然、くっさいなここ。ああ、首痛え。